皆さん、ナマステ。日本語の UGC の EPG パチャラへようこそ。私はカナ・アニタと申します。今日勉強するモジュールの題は日本語教育と教授法ペーパー10。そしてモジュールの題は絵巻物と日本語教育派生増詞絵巻を中心に英語で申し上げます。Picture Scrolls and Japanese Education A Case of 派生増詞 Picture Scroll 紹介日本文学と絵巻物文学と絵画の関連は日本文学史上も美術史上も特別な側面を持っています。特に日本では古典文学の絵画家は顕著です。絵画に準じて話のあらすじは簡単に言葉書きとしてついています。読むあるいは見るという行為から刺激を受ける作法です。どちらか先かというと、非漢字圏の留学生の場合は、見る行為が先であると思います。これはイメージ作りにつながり、すでにあるイメージの理解を試みる動機にもつながります。時代を問わず、絵画、芸術も文学作品も当時の社会のどちらかの側面を表現しています。ババラ・ルーシュ様という方がもう一つの中世像という題の本に論じているように、知的に認識しないものは目に見えないということです。言い換えれば、見るという行為に知的に認識することが含まれています。ちなみに世界の各国の古典文学、特にインド常時史の部分やギリシャ神話、宗教者の伝記の部分的な絵画は昔から盛んに行われてきたことが事実です。しかし日本の場合、絵画家のプロセスは神社寺院の縁起物のように、さらに物語、つまりフィクションの絵巻物のように、原文に沿って忠実に行われてきたため、大学院生の教材として高く評価するべきです。学習目的。日本の文化財産であるおとぎ草子と絵巻物を通して妖怪の行き来した描写があるため、日本独自の妖怪のイメージや仕業を絵画を見ながら軽く楽しく理解する。2、日本伝統文化財産である絵巻物、おとぎ草子の教材を利用して日本の伝統文化についての知識を広げること。本文に入ります。紀の派生を増し、絵巻は鎌倉時代末期のもので、14世紀前半の作品です。平安時代の有名な学者の紀の派生と朱雀門の塔に住んでいる鬼がすごろくの勝負をするというとても
不思議な、しかもインドにも見られるような物語が描き語られています。ここに絵画がある絵巻物が東京国立博物館像にある作品です。キーワードの説明。サイコロ、ダイス、つまり英語のダイス。主に遊戯や賭け、サイコロ、ダイス、英語のダイス、すごろく。サイコロは主に遊戯や賭博に用いる小道具のことです。サイコロは貝や木の実を表裏を塗り分けたものを投げ、それが表か裏かを見るというものです。このような投げ棒型のサイコロは古代インドでも賭博によく用いられたようです。特にインドの常時詩であるマハバーラタはその代表的な例と言えます。当時以来のインドの貴族が財産や女性、特にマハバーラタの神話で国や妻までをかけて最後に失敗したことがあります。次のキーワードの説明。木のハセオ。京都にいたすごろくの名手、14世紀の人とされています。勝負を申し込む、賭けすごろくの競技をして、勝ち負けをつけること。朱雀門。朱雀門は平安京の周りにあった12門の一つです。有名な羅生門もその一つです。化ける。鬼や動物が自分の本当の姿を変え、普通の人間として生きる。しかし、いざかとなるとき、本当の姿があらわになるため、逃げてしまう。終わります。次は本文に入ります。ある日のことです。ハセオという方の家に全く知らない人が訪ね、すごろくの勝負をしようと頼みます。サイコロに興味を持ったハセオが誰にも言わず、友もつけず、その男に従って一人で行きます。このように男は、このすごろくで私が負ければ、あなたに絶世の美女を差し上げます。もし私が勝ったら、ハセオのすべての財産をもらうと言います。このように、すごろくで賭けをしようとしています。すごろくのゲームが始まります。だんだんと男の方に勝ち目がなくなると、男は本性を表し、鬼の姿に変わります。怒りの念が姿を鬼にしているのです。ハセオが気味悪かったが、最後まで頑張って、ついに鬼に勝ちます。それから通常の生活に戻ります。すごろくの競技に負けた男、
つまり鬼はあるや美女を連れてハセオの邸にやってきます。そして鬼は約束の女を連れてきましたが、100日間は決して女に手を触れてはならない。もしそれを破るとあなたの命が危ないと言って立ち去ります。ハセオが美女と一緒に生活しています。日が経ちます。この美女は姿が優れているだけでなく、柄も素晴らしいのです。ハセオは強く心を惹かれていきます。そして、鬼が言い残していた約束を忘れ、とうとう100日経たないうちに、この女性を抱こうとします。ハセオが美女を抱いた途端、美女の体は崩れ、水となって流れて去ってしまいます。約束を破ったことをなじり、つかみかかろうとします。その女は男として現れた鬼がいろいろの人間の死体から良いところばかりを集めて作り上げたものでした。100日間経てば本当の人間になるはずでした。つかみかかろうとした鬼を見て、ハセオがとっさに北の天神を念じる。そうすると、鬼は退散して去っていきます。朱雀門に住んでいたと言われたこの鬼は、平安京にある多くの鬼の中で最も恐ろしい鬼でしたが、一方で笛をたしなむなどの芸術的な才能もあったと言われます。絵巻の最後の言葉書きに美女について次の説明が書いてあります。女というはもろもろの詩人のよかりしところどもを取り集めて人に作りなして100日過ぎなばまことの人になりて魂いさだまらぬびかりけるを口をしくちぎりを忘れてつまり約束を破れて犯したるゆえに皆とけをせにけりいかばかりかくやしかりげん。つまりその男が勝負にかけた女性はいろいろな女性の死体からそれぞれの優れたところを拾って美女を作りました。そして100日間過ぎたらその女性に本当の人として魂があるはずでした。そして本当の人間になるはずでしたが、ハセオが男にやった約束を破れてしまったため、全部溶けてしまいます。